タロットリーディングと科学の力で未来を開く、ふみタロットの時間です。本日は2021年から始まります風の時代に向けて、龍神様からのメッセージっていうのをお届けしていきたいと思います。この2020年の12月末までがですね、今で続いてきた200年、これが、地の時代と言われてまして、いわゆる物質主義的、資本主義的、まあ、お金主義的、まあ、そういう物主義的な時代でした。そしてここから先2021年からの200年というのは、風の時代がやってくると言われています。風の時代は何かというと、例えばコミュニケーションであったりとか言葉であったりとか、要は目に見えないものが大切な時代になってくると言われています。ということで今回は、龍神様から、風の象徴でもあります龍神様からのメッセージをお届けして、で、まあ、科学的にもですね、そのアドバイスに対して科学的にも効果のあるような方法というのをご紹介していきますので、どうぞ最後までご覧ください。はい、ということで今回この龍神カードを使いまして、占っていくんですけども、3枚カードをもうすでに選んでおります。こちらから A、B、C、3つのカードを用意しています。この中からあなたがピンと思うものですね、A、B、C から1つ選んでください。はい、よろしいでしょうか。はい、そしたらいきます。まず A のカード、こちらが出ましたね、雷龍さん、雷の龍神さん、はい、このカードはですね、未来の自分を思い描きましょうというふうにカードが言っています。まあ、なりたい自分を思い描いて未来に向けて行動すれば、その先には必ず成功とか幸せが待っているということを言ってくれています。でね、まあ、常に先を見ながら進むことで望む未来をつかむための、まあ、後押しが入って気がついたら願いが叶っている、まあ、そういう、ね、未来を表すカードになります。で、龍神様からのメッセージとしたら、日々のことに、まあ、精一杯で、ね、余裕がなかったりとか、まあ、過去にとらわれて、まあ、トラウマがあったりとかして前に進めなかったりしている状態とは今ないですかと。でそんな時はね、未来の自分を思い描いてそのために必要な行動を取っていきましょうというのがこのカードが伝えているメッセージになります。はい、ということで、まあ、とにかくね、まあ、行動することが大切やというふうにこのカードを教えてくれてるんですけども、まあ、どうやって行動していくかということで科学的に、科学的なやり方でちょっと紹介していこうと思います。それはですね、プロセスビジュアライゼーションというので、よくまあ引き寄せの法則なんかで自分が成功しているところを想像しましょうって、そうすれば、その夢が意味を引き寄せることができますよなんて言うんですけども、ちょっとね実は違うんですよね。このプロセスビジュアライゼーションというのは自分の成功したいことを、まあ、目的のね、そういくための目的の過程プロセスを想像することで、成功に向けての効果が出ますよという、まあ、カリフォルニア大学の研究なんですけども、でまずやり方としたら、まずまあ目標を立てます。そして次に目標に向けてのやるべきこと計画プロセスを立てます。そしてここからが大事なんですけども、その、過程についてのビジュアライゼーションを行います。具体的にね、細かくその、自分のやるべきことね、目標に向けてのやるべきこととイメージをして、自分はその過程でどのように感じるかとか、どうやってその問題を乗り越えていくか、どのような、まあ、訓練、練習、勉強とか、何を頑張っていくかということを具体的に想像してください。で、その中で例えば不安に思ったりもするかもしれません。でもその不安に思ったことに対しても、まあ、どうやって乗り越えていくかっていうところまで、まあ、ビジュアライゼーション、想像してみてください。そうすることで、まあ、目標を達成する確率というのがぐんと上がりますということが、このカリフォルニア大学の研究で言われています。この、まあ、大学の研究では、まあ、学生にね、試験に向けた、試験に向けてのプロセスを、まあ、想像したグループとそうでないグループに分けたところ、まあ、試験に向けての、勉強の過程のね、プロセスを想像したグループの方がより成績を取ったということなんですね。まあそういう意味では、引き寄せの法則なんかでは、まあ私もね、引き寄せの法則が好きで、まあ引き寄せの本を何冊も読んだりしてますけども、結果的にそのね、結果だけを想像するんじゃなくって、まあそのプロセスを想像して楽しむ。その楽しむ波動が叶えたい夢を、呼び込むということなんですね。なので、まあいきなりね、お金持ちになりたいとか、お金持ちになって楽しいやろなっていうそこだけを想像するんじゃなくって、じゃあどうやってお金を貯めるか、どうやってお金を儲けるか、ということを、まあね、こういうこともあるだろうな、ああいうこともあるだろうなってことを想像しながら楽しんでいくことが実際に現実を引き寄せるという、そういうまあお話で
ですね。はい、でしょうか。これが A のライリーさんのカードでした。続きまして B のカードいきます。はい、出ましたですね。僧侶ですね。うん、頭が2つある理由ですね。これはどういう、カードなのかというと、他人に頼りましょうということですが、バランスをとって、物事をうまくいかせる、働きを持つ、1人じゃなくて2人で、バランスをとってやる、それぞれの役割を持って進んでいくという、そういう理由なんですけども、お互いその力むこともなくリラックスして一つの物事に固執するんじゃなくっていろんな考え方を持って、多様な考え方を持って進んでいきましょうということなんですね。人の意見も取り入れながら、協力しながら、夢を実現していきましょうというカードなんですが、このカードからのメッセージとしたら、一人で負担を抱えて自分ばっかり頑張ってませんかと。であなたの周りには頼れる人がいっぱいいますんで、素直に、人の力を借りてみましょう。誰かに頼ることでできるようになると、信頼関係も生まれて職場とか、家庭とか友人関係とかも、良くなっていきますよと。そしてみんなが満足できますよというのをこのカードが教えてくれています。ということで、このカードを、が言っているその、人に頼りましょうって話なんですが、なかなかね人に、お願いを、するのが難しいというか、ようお願いしないという人もいると思います。人もね迷惑になるんじゃないかとか、人に申し訳ないと思ってなかなかできないと思うんですけども、実は人にお願いをした方が信頼関係を築きやすいというとの話があるので、それをさせてもらおうと思います。これは、ベンジャミン・フランクリン効果といって、簡単に言うと助けると好きになっちゃう効果、助けると好きになっちゃう現象のことです。お願いをされて助けた人が、助けられた人を好きになっちゃうってことなんですね。僕らは普通に助けてくれた人に対してありがとう、助かってありがとうと言って助けてくれた人を好きになると思ってるんですけども、実はね、確かにねその助けてくれたありがとうって感謝で好きになるかもしれないんですけども、実は助けた人の方がその人のことに好意を持つということが分かってるんですね。で確かにねこう自分もちょっと思い出してみたら、お願いをしてくる、人に対してはすごい親近感とか好意を持つっていうことがあるんですね。こんな経験皆さんもあると思うんですけども、実はこれなんですね。でこれは心理学的にどういうことかというと、助けるという行動に対して、例えばね相手そんなに仲良くなかったり好きじゃなかった場合、どうしてこいつを助けないといけないのっていうふうに、脳は混乱するんですね。でこれを心理学的に認知的不協和と言います。認知的不協和、そしてこの脳はその混乱とかストレスを取り除くために、実は助けてあげるほどのこの人のことが好きなんだというふうに理由をつけて、心と行動を一致させるんですね。これで認知的不協和を解消するってことなんですけども、このメカニズムが、助けた人を好きになるという、このベンジャミン・フランクリン効果ということです。で、この、ちなみにね、ベンジャミン・フランクリン効果って、そのベンジャミン・フランクリンって何って話なんですが、誰って話なんですが、これはね、今の100ドル札、アメリカの、100ドル札にも書かれているアメリカの政治家で、当時ね、この政治家は議会で仲良くしてくれる人があまりいなくて、どうしたらいいかって悩んだそうなんですね。で、自分を助けてくれる人を、作るためにどうするかってことで考えた方法が、例えばこう本を貸してとか、いろいろ人にお願いをして回ったんですね。そうすることで、いろんな人が自分に対して好意を得て、仲間をどんどん増やしていったということです。これが、ベンジャミン・フランクリン効果です。ベンジャミン・フランクリン自体は、政治家になる前は、もともと物理学者だったりとかして、例えば雷は、電気だということを発見したと、結構すごい人なんですけど、こういう人が名前がついた、ベンジャミン・フランクリン効果ってことになります。で、この方法は、恋愛とかでも使えるんで、気になる人がいる場合は、その人に対して親切にしてあげるのもいいんですけども、逆に小さなお願いをすることから始めると、相手の好意を得られますので、お試しいただけたらと思います。ということで、この僧侶ですね、このカードのメッセージ、まとめると、
一人で考え込まずに、ね、お願いしましょうよということですね。そうすることであなたの周りとも信頼関係も良くなります。そしてあなたも、そしてあなたの周りもハッピーになりますよということです、はい。続きまして最後、こちら C のカードですね。いきます。銀龍さんが出ました。銀龍、まあ、このカードの意味としたら、まあ、望む未来が現実になると思うんですが、望んだものを形にするのが得意なのが、この銀龍に対して金龍ですね。金龍、これが、まあ、形にするのが得意なのが金龍で、この銀龍というのは望んだ状態を引き寄せる、状態を引き寄せるのがこの銀龍ですね。でなので、まあ、例えば、恋人とかとパートナーとかと、まあ、いつまでも仲良くいたいとか、仕事で周りから、助けられたいとかって、こういう壊れたいと思う、まあ、状態のエネルギーをキャッチして、その現象を引き寄せてくれるのがこの銀龍です。でこの銀龍さんからのメッセージとしたら、まあ、ひたすら走り続けてきた、あなたちょっと立ち止まって、でお座りになった人たちの顔を思い浮かべて感謝したり、頑張ってきた自分に思いを馳せてみて、まあ、これまでのプロセスに意識を向けてみましょうと。そうすることで、まあ、相手との関係性がさらに良くなって、あなたの望む通りの状態が手に入りますよということをこのメッセージで言っています、はい。ということで、まあ感謝することをしましょうということなんですけども、この感謝というのは非常に、まあいろんな効果があるのが分かってます。ちょっとそれをご紹介していきたいと思います。なかなかね、その感謝を相手にしているのは恥ずかしいと思う人も多いと思うんですけども、直接ね伝えなくても、毎日ですね、感謝日記をつけるだけでも、まあ、この研究で1週間続けて、書いた中での毎日1週間、まあ、感謝日記を書いた中での効果っていうのが発表されてますので、それを紹介していきます。まず1つ目、不眠症の解消、まあ、なかなか寝れないっていうね、睡眠の質が良くなったっていうことで、感謝をすることで睡眠の質が良くなった。2つ目が、運動習慣が続いて、まあ、ダイエットに成功する、これもなかなかそうですね。感謝するだけでダイエットに成功する。で3つ目、衝動買いが減って、貯金が増えるということですね、これもちょっと、ね、感謝するだけで無駄遣いがしなくなっちゃうと、まあ、そういうことです。で最後が、緊張とか不安というのが和らいでいって、本来の自分らしい力を発揮できるようになるということで、まあこれらの感謝に対する効果というのが、まあ、全てね、実は自分のためになる、自分自身のためになるという効果があるということなんですね。でまあ、なかなかこの、ね、日記を書くというのは、ハードルが高いというか、なかなかペンが進まないと思うんですけども、まあ、やり方としたら、ノートに書いてもいいですけども、ちょっと寝る前に、ね、今日一日の出来事を思い出して、スマホの、ね、スケジュールのアプリに一言、例えば今日誰々さんの仕事を、ね、困ってたって歌ってくれたとか、まあ、例えばペンを落とした時に誰々さんが拾ってくれたとか、こんなスタイルのことでもいいんで、何でもいいんで、まあ、感謝できることを探して、アプリ、ね、スマホなんかに書いていくというだけでも効果があると思います。まあ、1週間続けるだけでね、さっきみたいにそのダイエットであったりとか、不眠症とかっていうのも、解消されたりするんで、まあ、効果が出てくると思いますので、ちょっとお試しいただけたらと思います。まあ、結果的には感謝できることを探すことが、まあ、人生への大きな影響が与えるということなんで、どうぞお試しいただけたらと思います。はい。ということで、本日の、ふみたろっと、龍神様からのメッセージは以上であります。この動画、もしよろしければ、いいねボタン、チャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いしたいと思います。本日は以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。では、バイバイ。